王子、そうしたいところだがな。何か様子が変だぞ。大変。なんと来るぞ、気をつけろ。こんな気味の悪い森で思い通りにはさせない。普通の攻撃じゃ兵力を分散。
こいつらはひクリス。かの者に力を。かの者に力を。また剣の腕が上がったわ。なぜだ。火球よ、焼き尽くせ。
すまないクリス。かの者に力を。その一撃にかの